まちづくり工房は日本語教室や子どもたちの学習支援などを行う団体になっております。こちらの団体では2018年からカンボジア古典舞踊の教室をスタートし、未就学児童から中学1年生までのカンボジアルーツの子どもたちが週に一度横浜市の旧イチョウ小学校の教室で練習をしております。みんな大きな舞台の披露を楽しみに練習をしてまいりました。本日はロバムポーニーエリート、ロバムボパーロケイ、ロバムプリエイとロバムソワンマチャーの4つのダンスを披露いたします。សូមរីកកម្សាន្តទស្សនាដោយមេត្រីបង្ហាញអំពីលក្ខណៈរបស់ស្ត្រីដែលស្រស់ស្អាតដូចការមានចិត្តសប្បុរសធម៌មានទាំងសេចក្តីថ្លៃថ្នូរនិងកម្លាំងロバムポーニーエリートは女性の美しさと力強さをたたえる踊りになります。花のように美しく清らかな心を持ち、品格と強さを兼ね備えた女性を表す踊りです。どうぞご覧ください。មកចាំត្រៀមត្រាក្រែបយកលំអងការលេងគួរចិនចំចាំយកមកក្រោមជាពួនលំអងមកចាំត្រៀមត្រាក្រែបយកលំអងការ
踊りロバム・ボパー・ロケイという世界の花の踊りになります。花の美しさや香りを若い女性に例えて表現する踊りでして、鮮やかな色彩や花を愛する気持ちなどご覧になって楽しめていただけたかと思います。続いての踊りになりますが、続いては平和の白い鳩の舞という踊りになります。白い鳩の舞は平和を祈る踊りで、可愛らしい鳩をイメージした衣装をまとい、平和の象徴である鳩を通じて平和、団結、友情、そして成功、また繁栄を願い踊ります。それではお願いいたします。ありがとうございました。それでは続いての踊りの紹介をさせていただきます。続いての踊りはロバム・ポーン・ニアリーデという踊りになります。女性の美しさと力強さをたたえる踊りになります。花のように美しく清らかな心を持ち、品格と強さを兼ね備えた女性を表す踊りとなっております。それではどうぞよろしくお願いいたします。
អ
した。それでは最後の演目についてご紹介させていただきます。続いての演目はソバンマチャーになります。ソバンマチャーはラーマヤナからの抜粋で、ハヌマーンがソバンマチャーに求愛をするシーンを演じます。シータの妻、ラーマ王子の奥様のシータがラーバナ悪魔の王にランカ島に誘拐された後、ラーマはハヌマーンに猿の軍隊を率いてシータを救出するように命じました。猿たちはランカ島に石で橋を築きますが、スバンマチャー黄金の人魚の女王とその従者たちが石を取り除き、橋の建設を阻止します。最後にハヌマーンが介入し、ソバンマチャーを口説くことに成功します。それ以来2人は恋に落ち、橋の建設に反対する者がいなくなりました。今回スペシャルゲストの方をご用意しております。それではハヌマーンくん登場をお願いいたします。これからちょっと演目の中のダンスの意味についてご紹介させていただきたいと思います。ハヌマーンくんお話ができないので体で表現してくれます。じゃあいきますよ。まず君、素晴らしい。拍手の方お願いいたします。ありがとうございます。続いてかわいい、ありがとうございます。続いて愛している、かっこいいですね。ありがとうございます。続いてカップルになりたい、付き合いたい、素敵ですね。男前です。じゃあ続いて笑う、素晴らしい。ありがとうございます。演目の中でソバンマチャーとこのハヌマンくんが恋に落ちるシーンがあるんですけど、恋が実るというのはどういう仕草になるのか、ぜひ皆様ご覧になって探してみてください。それではどうぞよろしくお願いいたします。
អើយដួងជួបមកប្រទាំងទុនចិនដា công bay mò cuột rò cuột tha ai cái miên la tổ xa ta chi bất ត្រាស់ភ្លៀមត្រសោបអង្គស្រង់អាស័យអើយត្រីកិច្ចញាព្រះមាកាស្វាលំបាន បាទសូមអរគុណច្រើនចំពោះក្រុមកុមារាកុមារីដែលបានសម្ដែងយ៉ាងស្រស់ស្អាត 多文化まちづくり工房の皆様ありがとうございました。 បាទដើម្បីជាការផ្លាស់ប្ដូរ